はい、どうも関西クラクラクラブのコミです。さて本日は、クラン対戦リーグからねアタックをちょっと見ていきたいと思うんですけども、今回の動画はちょっとこれまでとは思考を変えてね、星1のアタックを見ていきたいというふうに思います。で、なんてかっていうとクラン対戦リーグこれって、まあ、今ねこう大差で負けてるのが見えてると思うんですけど、まあ、格差もあるんですよ当然ね、タウンホールのなんですが3回しか攻められない、まあ、そういうルールの中で星1や、まあ、0やっちゃうとリカバリが難しいっていう、まあ、そういうルールで皆さんこう戦っていきますよね。なのでどうしても星1っていうのは、まあ、リスクをね犯して取ってしまうような星1、これは避けたいですよね。で、じゃあそういう攻め方って、どうやったらリスク回避ができるのっていうのが、まあ、本日のねお話の趣旨になります。なので中心的に見ていく動画は星1のね残念ながら1になっちゃったアタックを見ていきたいんですが、まず一発目、これチャンドラーさんが、攻めてくれたアタックですね。相手はタウンホール12のカウンストかな、防衛施設はカウンストというところなんですけども、ギガデスラはこの3時方面のここですよね、ここにあって、マーチャークイーンたちがね、今、9時10時方面 にいることからしてこういう風にアプローチをしていこうと思ってるんだと思うんですが、これまあ非常にリスク高いですよね。見てわかる通りギガテスラがもう完全に対角線上にある、まあタウンホールがね対角線上にあるので、途中でユニットがやられてしまうと一番最後この3時のギガテスラ方面だけが残っちゃうっていうような攻め方になってます。で、今回ね、チャンドラーさん序盤でクイヒをロストしちゃって、で今手持ちは大量の、ホグライダー、あとはボーラーとロックボマー持っていってるんですけども、これをね、今見てもらうと分かるんですが、ここ11時から出していくんですよね、ダダダッとこういう風に。で、11時からこれ出していくんですが、ちょっと一旦止めるとね、今これだけの手数があるんであれば、例えば、こっから入れていっちゃうっていう手ありますよね。ホグライダーでダーッとこの辺の防衛施設を全部削っていって、こういうのね削っていって、で最終的に残ったギガテスラここにロックボマーをこう当ててあげるっていうようなやり方っていうのが、星2をねもうここまで序盤つまずいてしまったんであればリカバリーとしてやるっていう手があると思うんですが、多分ねサンドラさんそうは言っても、まあ、ギリギリL 字型ができかけてるんで前回ワンチャン狙おうとしたんじゃないのかなというふうに思うんですよね。でそういうところで今回、ロックボマーを11時方面から入れて、攻めていくんですが、まあ、結果的には途中で止まってしまいます。ギガテスラまでね、残念ながらユニットが届かないという結果になってしまうんですよ。でまだホグライダーが残っているので、まあ、これをどっから出していくのかね、ちょっとこう注目しながら、見ていってもらいたいというふうに思うんですけども、中心部分ではババキンがヒーラーとね、相まって、ギガテスラ方面に徐々にこう迫ってはいっているんですが、ホグライダー今10時方面、あと8時9時方面かな、8時方面か、ここからホグがこう出ていきましたよね。多分こういうルートを狙ってるんだと思うんですが、これ完全にギガテスラも後回しになってますよね。でこうなってきてしまうとさすがにギガテスラを残して星1のリスクが高すぎますね。こうではなくって今の攻めで言うとやっぱりもうね序盤のクイヒーロストした時点でここから一気にホグライダーとかボーラーを入れていって星2の何とかね 60% 70% まで取っていくっていうアタックに切り替えるべきだったのかなって、まあこれは私正直なところ思います。まあチャンドラーさんね非常に攻め方に柔軟性のある方で、前回のねリズっていうのもこの関西クラクラクラブの中では随一なので、おそらくねここはもうなんとかリカバリーして自分が前回取ろうっていうね気持ちで、まあ、持っていってくれたんだと思うんですが、結果的には星1になってしまうとこれやっぱり前回を取ったプレイヤーのその前回の星3を1個ね食ってしまうことになるので、結果的には相当なマイナスになっちゃうんですよね。そこをねやっぱりこのクラン対戦リーグだったり、あとまあウェルプレイドリーグなんかもそうですよね、よく意識しながらいかないとチームとしてね個人としてのその戦績とは別にメダルももらえるもらえないっていうね、クラン の中でのその戦績とは別にチームとしてやっぱり勝てなくなっちゃうんでね、まあ、きっちりそこは見ていってもらいたいなというふうに思うのですが、まあ、2つ目、こちらはですねヒロシさんが攻めてくれたアタックですね。ギガテスラが、これは5時方面ここにありますので、
かなりねここに対してユニットを集中的に当てていきます。で今回相手はギガテスラがあって、さらに、インフェルノタワーも3本あるというね、あのタウンホール12レベルの防衛力をまあ十分に持っている、相手に対して、11のまあカンストレベルのヒロシさんが、ぶつかっていってます。見ての通りね、相手の20番でもうこれですから、だいぶ今回はね、苦戦もしているし、もう一発全開をみんな取っていかなきゃねなんないっていう意識は多分高かったと思うんですけども、今回このアタック、ギガデスラーはまあ潰せますよね、潰せるんですが、この後、破壊率が伸びないんですよ。ギリギリね 49% ぐらいでまあ止まっちゃっていくというところですね。で残ったヒロシさんの、ユニットアーチャー2体ですよね。でこの状態で破壊率が 35%、 これね皆さんどう考えますかね。例えばこことかだったらガーゴイルとかでこれ削れそうですよね、このポンプだったり、こっちも同じ、こことかねガーゴイルで多分、この辺は削れるんじゃないかなと思うんですよね。この辺ももしかしたら削れるのかな、大砲のところ辺もこういう削れるところ、まあ、この弊社もそうか、削れるところっていうのをあらかじめガーゴイルやあとアーチャーで削りを入れてからギガテスラにねもう渾身の一撃をぶつけていくっていう風にすれば、今回もこれ星2が取れたと思うんですよね。ただそこをちょっとねしっかりやらずにいってしまったので、最後出した2体のアーチャー、1体は迫撃砲にやられ、でもう1体は、まあ、ここのね、ポンプに関しては壊すことができるのですけども、その後多分大砲かアチャ島かなに撃たれて、ギリギリ 49% でこう終わってしまうというところですね。これはまあ非常にもったいないかなと思います。星2がね今の2つの攻めとも取れるアタックだっただけにね非常に残念ですね。で最後、こちらは K2 さんのアタックですね。カンクラの、まあ、私の動画の中でもかなり多く登場するね、カンクラのもう前回プレイヤーの筆頭の方、さっきのチャンドラさんと同じようなねすごい上手いプレイヤーの方だからこそ怒っちゃう、まあ、ミスというかねなのかなというふうに思うんですが、まあ、今回は、高破壊率の、星1アタックになります。で先ほどのね、1本目のシャンドラさんと同じく、これタウンホール11のアタックですけども、ここにタウンホールがありますよね、に対して対角線上からこうアプローチをする、まあ、そんなようなプランニングになっています。で、その、まあ、プラン自体はちゃんと着実に、ね、こう遂行実行されていっているんですが、最後ホグライダー27体これを、ね、入れていく後の、タウンホールの処理、ここがねちょっとできてなかったんですよ。まあちょっと今のね、序盤はかなり順調にこう進んでますんで、少しこうねじっくり、見てもらえたらなというふうに思います。ヒーローたちはこの辺で終わりますね。ちょっとジャンプの呪文はまあ無駄になってしまったかもしれないんですが、まだアーチャークイーンのねクロークも残ってるんで、まあ、まだまだもう少しはね、伸びるかなっていうところですね。はい、で、今4時方面からホグライダー入ってきましたね。これでギガテスラじゃないよね、タウンホール11なんでタウンホールまでこう、見ていきます。かなりねこのホグも順調に出てきていて、前回をほぼほぼまあ取れそうなレベルの、アタックになっていると思うんですよね。なんですがやっぱり、ポイントになってくるのはこのタウンホール周辺の、防衛施設を壊してから確実にタウンホールを落とす、そのね手立てがなかったっていうところが今回の大きな、ミスの原因になってしまっているのかなというふうに思いますね。ここは今ホグライダーがもうほぼほぼねタウンホール周りを処理してくれましたよね。で残ってるユニットはウィザード1体にゴブリン2体と、まあ、いうところで、アーチャークイーンはねババキンと接触してそこでやられちゃいましたが、最終区画まで、まあ、ホグライダーが回りきって防衛室を全部壊してくれたらね、前回も見えたのかもしれないんですけども、これでこのタウンホールが残っちゃいますよね。ここどうですかね、この残し方をするんだったら、あとディガー1体持ってってたらこれなんとかなんなかったかなっていうふうに思うんですよね。まあ、ババキンとかもいたりするので、
まあ、簡単にね落とせるかって言ったらそうでもないかもしれないんですけど、ここにまあベビドラとか、まあ、ディガーとかあの壁を越えてねこのギガ、タウンホールにアプローチできるユニットが、まあ、1,2 体いればねそれでなんとかなったと思うんですが、今のこのアタックだともう全開を取るのかそれとも星1になっちゃうのか、もう完全にその2択の状態でしたよね。まあ、こういうアタックは本当にもったいな、ないなっていうふうに思います。あの全然ね、星2が取れるのにそこを取りこぼしちゃう、結果的にそのチームの7000合計の星数っていうのが、まあ、リーグだと、勝敗にね重要になってきますんで、そこをやっぱりね大事にしながら一個一個の星を、まあ、積んでいけたらなというふうに思うところですね。で、最後、まあ、ちょっと見てもらいたいのはあんまりね今回ここの3戦目まで見ていてリカバリーがうまかったのがなかったんですよ。まあ、っていうのはあの星2を取る場合って、ギガテスラのとかタウンホールのね方向からもう攻めていく、これはもう星2を取る鉄板ですよね。なんですけどもタウンホールの方から攻めていかないんですが、事故った場合にそこを星1から2につなげるリカバリーっていうのがねあんまり今回たくさんはなかったんですけども、これ見てください、ダイオウイカさんが攻めてくれたアタック、これはねリカバリーができてます。無理をしないんですよね。まず戦術的にはクーヒーガルのペッカボーラーかなですね。で兵器はロックボマー持っていってます。この攻めなんですけども、クーヒー6時から展開して、3時方向、こっちの方にこうね歩かせていくっていう意図があったんですが、残念ながらねこれ逆方向に流れちゃいます。ここですね、大砲削って金山削ったところでなんとこっちの金庫に削られちゃうと。でこっからなんですよね、キーラがホーミングを受けてしまって、さらに、壁の中にね今クイーンを入れていくプランだったので入んなかったがためにこの対空砲からガンガンヒーラーが撃たれちゃって、もうこれはもうクイヒーダメだなと、ここで、ダイオウイカさん諦めてます。まあね一つやり方として、まあ、思い切ってこっちからこうね主力を出していくって手もあるんですが、そういった場合星1で終わるリスク高いですよね。なのでここ見てほしいんですよ、ペッカとかロックボーマーとかバーバリアンキングをタウンホールにも一気にこうぶつけていってますよね。クイヒーはここでもロストしてます。ロストするんですがきっちりタウンホールを潰して持ってる呪文をもう徹底的に使って破壊率を伸ばしまくる、そういう戦術にこのクイヒーが逸れてしまってどうにもなんなくなった瞬間に一気に切り替えてますよね。この判断がね本当にすごくよくって、結果的にあのボーラーとババイキン、あとはペッカたちがね中途半端に分散せずにしっかりこう束になってね動き回ってくれているので、破壊率もギリギリ 70% ぐらい乗っかるのかな、確かそれぐらいの破壊率になっていきます。これねもしもあそこ無理してあのクイヒーがねそれぞれ方向からユニットを入れてこうなんていう風にしちゃうと、そのまま失敗してね全滅なんてことになりますので、そうしなかったねダイオウイカさんのこのねリカバリーのアタック、これ非常にナイスですね。ぜひぜひねこんな形で、もしもクイヒー失敗した場合にはこういうリカバリーをして星2を必ず取ろうとか、おそらく星2、前回行かなかった場合星2を取れないで1になっちゃうな、だったら、念のためタウンホールを落とすのにこのユニットを保険で持ってこうとか、そういう風にね手持ちのユニットをすぐ使ってリカバリーするなりなんなり、できるような攻め方っていうのをこのリーグ戦だったりとか1回しか攻めれない攻めでは絶対やっておくべきだし、あとは、そういう攻め方でね、星2から全開に延長でこう伸ばしていく、戦術っていうのも今徐々にこう増えてきていてね、いろんな動画で、まあ、私も上げてますし、まあ、いろんな方の動画でこう、上げられてるんでね、ぜひこれ参考にして皆さんねチーム戦ですからチームとしていい結果がね残るように一人一人がね、星を取りこぼさないプレーをできると、ああ本当にねそのクーラーは強くなるんじゃないかと思いますので、ぜひ本日のこの動画参考にしてもらえたらなというふうに思います。はい、というところでね本日は失礼しますが、よろしければグッドボタン、チャンネル登録、そして今後もご視聴どうぞよろしくお願いいたします。ぜひねカンクラにも遊びに来てください。では本日は失礼します。バイバイ。